択は分かります。なるほど。いや、これは分かります。これは何ですか、その先を見てる話、それとも。いやいや、あのね、まあ、試したいのも全然あるんだろうし、まあ、全然なんかありだね。これけど、ボッコにされたら、あーけど、もうちゃんずっと殺意出すかもな。これ、ね、組み合わせはどうなの。これ、いい勝負でしょ。いい勝負っす。おいやー使う。いや、今、コンボミスったんですよ。中流層なんですよ。あ、今中流層なの。そう、カウンターだったんで、繋がったんですけど、あれミスったらもう多分勝てないんですよ、殺意って。そうだよね。今のモードも金中パン流走の化けなんだけど、立ち回りがね、やっぱ僕は本当にこれは合計だと思うんですけど、まあ、2パンで倒す能力があるもんね、殺意側はね。そこだけなんだよね、殺意がこの組み合わせで猛威を震えるのが。うわー、めくりです。俺めくり見るとかわいそうと思っちゃうのはしょうがないのか。あ、おっと、あーっと、今のはこれは使わないね。そこは使わないね。今の使ったら終わってる。いや、終わんないです。終わんないです。終わんないんで使わない方がいいのかなって勝手に思ってました。うわーっと、確認したかった。深いね、その選択肢。コパグラ、あれか、中キックとかに勝とうとしたのかな。有利フレーム取ってからの前中継だったからね、コパンとかされてたら落ちてたと思うんだけど。おっとおっと、さあ、この中足の差し合いがね、やっぱ合気の方が発生が早くて、まあ、そうだね。そこを1点に関してはやっぱり、まあ、めくりなんですよね、これ。狙ってできる。おっと、いい暴れだ。わあ、さようなら。さようならかもです、これ。今のミスは初めて見たな。辻側できてなかったね。そうですね。さあ、これはさようなら、終わるやつあります。珍しいですね、ももちくんも殺意使ってる時に、うん、技が出たの確認で竜巻とか昇竜とかやるんですけど、今の局面、中足が出たの確認で昇竜、昇竜って やるんですよ普段、うん、ただ多分小足が出ちゃって技が出たからいいやーで多分やっちゃったのかな。おっちゃんカメラ頻繁に切り替えてて、じゃあ試合終わったら、試合終わったらね、うん、こっちの画面にもしますわ。ありがとうね。なんかやってほしいことあったらもっと言ってくださいね。さあ、このまま殺意続行でしたね。さあ、これですね。さあ、このヘリリーチです。さあ、この空中狙い、空中ヒット狙いをね、狙うのは対策っす。最近の流行り、これ僕もね、結構狙うんで、やった方がいいっす。っていうか、それはね、相手がどういう攻めをしてくるかにもよるんだけどね。そのなんか殺意の火力に目が行きがちだけど、ゴーキも実はかなりヤバいよね。これはね、ゴムっすよ、火力。この直体で見ると全然殺意なんだけど、例えば俺サガットで相手してると同じです。同じ、まあ大パンがね。そうそうそう、ガチでその火力一緒だなと思います。いやー、ももちくんステップの使い方がやっぱ上手いな。こうやって置き攻めを見せて踏み込みを緩くさせてから、なんか適度に前に出てるのがね、すごいクロートな感じしますね。振り方がむずいもんね、撮影側がね。そうなんですよ、上から行くね。これね、やっぱ対空されても60度で済むんで。おっと、うまい。さあ、この円台系コンボは時戸さんは完璧ですよ。ゲージもあるんで。おっと、あ、これは、これは危ない。まあ、一応中…中足に行ったら終わります。どうと、うん、全然使わないね多分。当たる、あーっと、今のは…いや、でもこれ春木の致死量でもあるんで。なるほどね。どっちでもいい。中継波動でもむしろ死ぬよね。いきます。何でも死にますね。うわ、うまい。なるほど、波動セビだ。
お互いね、これ狙ってたと思うんですよ、波動攻めだ何々って。あ、けど撮影側はしづらいよね。そうなのね、うん、やっぱ瞬刻、まあね、があったから飛びにも耐えようと。なるほどね。じゃあこれ一回ちょっと戻しましょうか。いや今見事でしたね。よかったですね。やっぱなんかあちょっとなんか喋りたいらしいんで時々ちょっと